しゃみ出ないんだよね、やっぱ声でね。本当に声に言ってる。本当にやってみて。俺も出ないんだけど大変そうだね。大丈夫？俺もね、最近どこでやっていいか分かんなくなっちゃったんだよ。カメラ見ながらだともう無理だね。やっぱりこう意識しちゃう。本当自分の顔に集中できない。あ散らかってんの自分の顔が。お前の顔見るとダメだろうね。いやいや、すげえなって思うもんね。でも出そうなんだよな。なんだろう、狭間。